갑자기.いやー、多分ね、これ顔が映っとんねん、多分よう加工はせんと思うよ。僕も映りましょうか、一緒に。僕も映りましょう。どうなんやな。フォローついた。やっぱ次は早いですね。松尾君に気がついたりさ。あとこのいいですよ。これは計算するんだろ。燃えてます。やっぱ燃え悪いな。まあまあ、出てますよ。煙こんだけ出てたら出てるんですよね。煙がすごいね。松ぼっくりすげえ。こんにちは。こんにちは。マシンさんとつけばって感じですね。そうそうそう、かっこいい。でもこれがポーチでやがって。これは水して顔買ったからどうかな。踊る方がいいな。そうですね、まあ。録画しよう。おー、いいじゃないですか。いいっすね、いいっすね。いいじゃないですか。顔目が焼けてくれて、なんか燃えるじゃん。僕も後で自分用に焚き火動画撮ります。